どうした？団長。ああ、元気そうで安心したよ。それにしてもよくここまでやってきたな。さすがと言うべきか。ボルド兵はあらかた倒してしまったようだし、でもこの山を抜けさせはしない。ボルドのためじゃない。せめてもの自分の誇りのために。君がどれほどのものか最後に見せてもらおうか。自分でやっておいて、そんな心配そうな顔をすることないじゃないか。いいよ、もう。どうせあと少しで死ぬだろうから。アス、ミイラは元気かな？そうか、あの子には本当にかわいそうなことをした。全部僕のせいで。あの子はとてもいい子なのにね。返しておいてくれないかな。あの子の兄さんのものだよ。遺品としてすぐに返すべきだ。自分でもどうしてなのかよくわからない。持っていたって罪悪感に苛まれるだけなのに。
団長。せめてもの罪、二人が幸せになれるよう神に祈らせてもらう。僕は異端の徒ではあるけれど、無比なのよね。当たったよ。さすがだね。あがけばあがくほど翼が生まれるのが世の断りというもの。本当にその通りだった。僕は最後まで足掻いた。でも、もういい。どうせ死ぬのなら、どうしたって結局同じことなのだから。それがこの行動から抜けるための鍵になっている。それで外に出てくれ。明日だ。人は死んだら神のもとに召されるというけれど。